涼しい感を装って入場してきたのは40代ババア。今日は釣り日和。釣れるといいですね。ダイソーソルト用ジグヘッドとそのワーム。さあ、万年素人頑張っていきましょう。よいしょ。マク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 。この後当たりがなかったので場所チェンジ。気合十分、裸足で入場してきました。よいしょ。まるで人生の荒波に立ち向かうかのように力強く投げる。かわいそうなおばちゃんに釣られてくれました。お見事。こちらは B バイ。なかなかいいサイズ。喜びのツーショット。